お待たせいたしました。これより内川選手の会見を行いたいと思います。まずはじめに内川選手から、皆様に、ご報告があります。内川選手よろしくお願いします。はい、この度私、内川誠一は、22年間、お世話になりました。日本プロ野球の選手として、引退を決断しました。横浜ベイスターズで、10年、福岡ソフトバンクホークスで10年、東京ヤクルトスワローズで2年、プロ野球という世界に身を置くことが置かせていただくことができて、まあ、22年間、本当に長い時間、プロという世界で野球ができたことを幸せに思いますし、もう本当にありがたい時間だったなというふうに思ってます。本当にありがとうございました。まあ、プロ野球選手としては、まあ、僕が入団した頃から、まあ、先輩方に教えていただいたことっていうのは、プロ野球選手っていうのは、まず必要とされないとプレーができないと。でなおかつ自分がね、いくらこうやりたいって言ってもやる場所がないとプレーをすることは成立しないという世界だというふうに、ずっと教わってきましたの で、まあ、ここ何年間かはね、ずっと、まあ、そろそろかなっていうことを考えながら、で毎年契約を公開してもらうときにですね、もう1年できるっていう気持ちで、ずっとやらせていただいたんですけども、まあ、自分の方もそろそろね、NPB という第一線の野球の中では厳しいなっていうのも感じましたし、やっぱり自分はね、ヒットを打つために一生懸命バッティングを作ってきましたけども、まあ、ここ最近の野球界のバッティングっていうのはね、基本的にホームランを打つためのね、バッティングをしながらヒットを打つっていうことにだんだん僕は変化してきてるんじゃないかなっていうふうに思いましたので、まあちょっとその波の変化にね、僕も対応しきれなくなってきたかなっていう気持ちがあったのは正直なところですね。はい、まあ相談はしてないですね。はい、まあ相談してしまうと、まあ、してしまった相談したときに、まあ、必ず最後はお前が決断するんだっていうことは言われると思ってましたんで、まあ、連絡するときはまあ、現役続行を希望するのか引退するのかっていうのをはっきりさせて、まあ、自分の中では連絡するべきだというふうに思ってましたんで、はい、まあ、引退を決断して、まあ、お世話になった先輩方であったりだとか、まあ、僕を支えてくれた関係者の方々、まあ、両親家族ですね、には報告しました。個人的にもね、まあ、もう一踏ん張りと思って、やってはきましたけども、まあ、ヤクルト球団にはね、もう申し訳ないぐらい、自分の持ってるものをね、発揮できずに、まあ、2年間終わってしまったなってい こう申し訳なさみたいなものが残ってはいるんですけれども、でも、まあ、最後2年間、まあ、辞める前の2年間をね、思いっきりやらせてもらえる、環境を作っていただいたね、ヤクルト球団さんには本当に、感謝しかありませんし、また2年間ほとんどね、活躍できなかった自分に対してね、このような場を与えていただいたことっていうのは、もうこんな嬉しいことはないなって正直思ってます。まあそうですね、僕自身がなんかこう人に誇れるようなものが何かあったかっていうとそうじゃないので、まあ、難しいですけど、まあ、一つだけ言えるのは、もう若い頃からもうこれ以上できないと思ってやってきたんですよ。これは練習に対してもそうですし、まあ、試合に対してもそうですけど、もうこれ以上できないなと思ってとことんやってきたつもりだったんですけども、まあ、今考えるともう一踏ん張りできちゃうんじゃないかなとか、まあ、もっと早くレギュラー取れたんじゃないかなとか、やっぱ後悔の先に来るんですよね。
だから、まあ、今の選手たちもね、もう見ても分かるように、まあ、一生懸命野球に取り組んで、結果を出そうとしてね、やってる姿っていうのを、まあ、見てますので、まあ、なかなか今以上やれとは僕も言えないですけども、でも今僕が感じてるのはね、まあ、そういう気持ちになってるっていうのは正直なところなので、もう本当にこう若いうちにね、もうこれ以上できないっていうぐらいとことん頑張って、何かこういう機会が訪れた時にね、もう後悔がないようにやってほしいなっていうふうに思います。まあ、どんな言葉、もう本当に野球選手として長くやれることっていうことは、まあ、幸せなことだと思いますので、まあ、先輩方ですので僕がなんかこういろいろ言うことっていうことは、まあ、何もないのは正直なんですけども、正直な気持ちなんですけど、でも、まあ、石川さんとはね、僕が他チームにいる時からたくさん対戦もさせてもらいましたし、まあ、ノリさんはね、WBC でも同じチームで戦わせてもらったり、まあ、日本に、する時もね、ノリさんアメリカ行ってる時間もありましたけど、まあ、初めての首位打者取った時も、まあ、ノリさんから取ったみたいな、こうちょっと信じられないような嬉しさみたいな気持ちもありましたんで、まあ、最後そういう方々と同じチームで、野球する姿を見せてもらえたってことは、すごくいい時間を与えてもらったなっていうふうに思います。まあ、僕の場合は生まれた時からも父が高校野球の監督やってましたんで、子供の頃から写真見ると、もうバット持った写真とか、ボール投げてる投げようとしてる写真とか、もう本当に野球にまつわることがことしかないぐらい、もう野球というものでね、ここまで人生やってきましたんで、まあ、大体みんな野球を始めたのは何歳ですかっていう話になると思うんですけど、もう僕始めるみたいなのがなかったんですよ。もう気がついたら野球だったと。で、まあ、少なからず今年で40歳になりますんで、まあ、40年は野球と関わって生きてきた人生ですので、まあ、僕自身をね、作ってくれた野球というものに関して、もう本当に感謝しないといけないなというふうに思いますし、まあ、今後どのような形でね、野球に携わっていくのかっていうことに、なると思いますので、まあ、どのようにして野球に恩返しできるのかっていうのも考えながら、自分自身の今後の人生を作っていければいいなというふうに思いますし、まあ、プロ野球選手を引退するってことはね、まあ、これからやりたいこととやれることってことが変わってくることがあると思うんですよ。なので、まあ、自分の中でやれることの中から、自分がやりたいと思うものをね、選択するような形になると思うので、でも、まあ、そこで選択できるまだ可能性があるっていうのは、もう本当にありがたい野球人生だったと思いますので、まあ、いろんな可能性は考えてます。はい。それはもうなんか指導者としてだけじゃなくて、まあね、まだどっかでどんな形でもいいから野球したいなと思うかもしれないし、まあ、いろんな形で、野球に対して感謝を伝えられるようにしたいと思いますし、野球に対して、本当に恩返しができるようにやっていきたいなとは思ってます。すみません、ありがとうございました。では、ここで花束の贈呈があります。では、どうぞどうぞ。マジ、何もうダメだからダメだ。なんで、ノリさんいるの。あのね、みんなね、他にもいたんだけど、うん、言っちゃった。長く喋らせるからですよ。ありがとうございました。いや、さっき言っちゃったんですよ、俺ノリさんから首位打者取ったって思ったって。2008年、オリンピック行ったからね。そういうことじゃないよ。いや、それ俺球団のツイッターでちょっとさっきも喋ったんだけど、あの時はもうこの野郎って思ってました。いや、でも本当ありがとうございました。最後
同じ人たちも幸せです。ありがとうございます。これちょっとお願いします。じゃあ真ん中開けてみましょう。ちょっと写真くださいね。お願いします。はい。ありがとうございます。はい。では、これで、会見の方を終了させていただきます。ありがとうございました。ありがとうございました。内川さん、お疲れ様でした。自分は2年間という、短い期間でしたが、ファームでたくさんのことを教えていただきありがとうございました。早く、初ヒットを打って、内川さんに報告できるよう、頑張りたいと思います。ありがとうございました。内川さん、お疲れ様でした。このヤクルトでの教えてもらったことは大事にして僕もこれから頑張っていきます。内川さんもこれからいろんなこと挑戦して頑張ってください。ありがとうございました。お疲れ様でした。そうね、もうウチーとはね、たくさんの思い出がありますけど、チームメートとしての思い出というとやっぱりこう WBC がね、特に自分的にはすごく印象深くて、まあ、センターと、レフトという形で、一緒にこう世界一になったこと、あの時の感動はね、忘れません。まあ、あとはやっぱりあれかな、横浜にいた時、俺と首位打者争いした時ね、あの時はもうね、お互いこうしのぎを削ってね、こう取りに行ってた、なんかそんな記憶を、今、思い出しますけど、何にしても本当もう右バッターでもう右に出るものはねいないと、思うようなバッターだと思いますし、そうね、個人的にもすごく印象深い、選手だったというふうに思ってます。まあ、これからの人生も、まだまだ長いんで、うちらしくね、いろいろ楽しんで、やっていってほしいと思います。じゃあ、またどっかで会いましょう。まあ、今日で、まあ、今日じゃないな、今シーズンで、現役 NPB で の現役選手としては引退します。まあ、横浜ベイスターズで10年、ソフトバンクホークスで10年、ヤクルトスワローズで2年、本当にたくさんのファンの方々に、応援していただきましたし、まあ、時には叱咤激励もね、たくさんいただきまして、ここまでたどり着くことができました。まあ、あと何日かですけどね、まだまだヤクルトでプレーする機会あると思いますので、ぜひ最後をね、ファンの皆さんに見ていただきたいと思いますので、ぜひ2軍の日程と、まあ、10月3日ですかね、神宮球場の方で、まあ、セレモニーなのか打席なのか分かりませんが与えてもらえるということですので、ぜひ見に来てほしいなと思いますし、まあ、これからまだねヤクルトスワローズが日本一に向けて頑張りますので、まあ、僕もねファンの皆さんと一緒に、まあ、応援する立場になると思いますので、力を合わせて一緒にヤクルトを応援しましょう。本当にありがとうございました。